はい、こんにちは、マサートです。今日は、2020年3月29日ですね、日曜日の日、まあ午後になりましたけど、はい、今日の御言葉といたします。今日の御言葉は、箴言31章の30節、美しさは偽り、麗しさは偽り、美しさは虚し、しかし死を恐れる女は褒めたえる。箴言31章の30節。自分を飾るとはどういうことでしょうか。身だし並みは大切です。化粧も必要かもしれません。しかし、外側の美しさは人の前ものに過ぎません。女性だけでなく男性も主の前に通用する美しさを忘れてはならないのです。それは心の美しさであり、主を恐れる人に与えられるものです。今日の祈り、虚しい美しさを追うことなく、心の中を清くされることを求め続けるものとしてください。はい、今日の素敵な御言葉のカードです。はい、裏のコメント欄です。はい、お祈りいたします。天の父なる神様、今日も一日、御言葉を感謝いたします。今日も一日、まあお昼になりましたけど、今日も一日、主と共に歩むものとなさせてください。この祈りを私の個人的な救い主、主イエスキリストの尊いお名前によってお祈りいたします。アーメン。はい、今日は、天気いいですね。まあ大変ですけど、新型コロナウイルスで大変ですけど、明日も頑張っていきましょう。マサートでした。また週明け、Let's Passion Please You、 また明日お会いしましょう。失礼しました。